だけど今の頂戴は1ミリもくどくにはなってないと。何時間あげようが大石寺に向かってようがね、ダメだよね。あなた自身に、お宅自身がその電源が落とされてるわけだから、そのお宅での何か電化製品何度スイッチ入れても全部つかない。大木っていうのはさ、こっちの所有物じゃないから、そもそもが。大体そこが思い上がりなんだよね、がっかりのね。自分が唱えたら自分の所有物と思ってでしょ、だからたくさん唱えればいいとかって、まあ、自分の全部自分の生命に。もともとは大聖人様のお命を南無法蓮経で伝えてもらったわけだ、はい、我々はそのお題目を唱えさせていただいてるわけだ、うん、ってことはこの流れに沿ったものをいただかなければ、自分が勝手にイメージと発音だけ同じものを何ぼ唱えたって、それは本当にその、温泉で言ったら温泉の本当の鉱脈から流れた水じゃないわけで、温泉の効力は出ないわけ。だから美濃部が唱えてるのとか立正生が唱えてると同じ。いや今思った方がいい。あった。すいません。そういうことなの。確かに、うん、自分もそうですし、うん、あの周り見ても、うん、誰も幸せになってないっていうか。そりゃそうでしょ。もうだって20年以上経っちゃったからな、もう電源切られて。内部の友達頑張ってますよ。あの役職も持って頑張っている、うん、まあ、大目を上げてるかどうかは分かんないですけど、うん、もうね、たまに LINE にしてもね、もう自分の心情がよく分からんとか。まあ、私それ処分受けた後なんで、まあそりゃそうだろうね、信濃町があんまり腐っとるけんって思ってるんですけど、うんうん、でも母もばったり、うん、下にばったりおったよね、この間。あの父の、うん、父が男子部時代に、あの、まあ、一緒に活動してた友達で、うん、だから父が退店してもよく遊びに来てくれてたから、まあ、仲良い父のことはした、うん、なんか信用してくれてずっと交流があったんですけど、あの、まあ、お葬式も来てもらって、でこの間ばったり会って、あのすごい頑張ってたおじさんなんです。その、うん、まあ、60今60くらい、うん、男子部時代から本当に、うん、で、どう元気とか言ったら、奥さんが引きこもりで、うん、ご飯もろくに作らんとか言って、私が面倒見ない、うん、で話もあんまりしない、なんか本当にそのおじさんの結婚が決まらんで、すごい一生懸命祈って決めた結婚なんよね、うん、昔ね、で、まあ、よかったねみたいになってたんですけど、うん、今もう本当に辛いみたいで、あ、うん、娘さんもね、ちょっと精神がかわいそうな病気になって、だからその子の将来もすごい心配なはずなんですよ。で、おばちゃんも引きこもりになって、もう部屋から出てこずに、うん、なんかご飯も1週間分ぐらい作って、あとはもう出てこずとか、もう離婚したいとか言って、なんか母に話をしてらして、そうか、学会もすごい変わってしまったっていうことも言われてたらしいですね。幸せになるための信心なのに、どうしてかねと言ったんですけどね、その人は。でもそうだね、なんかばったり会った人って大体なんか、今度愚痴聞いてねとか、そんな、そうそう、学会さんもね。なんかもうすごい大変なんだ。喋ってくるんですよ、やっぱ私に会ったら、学会さんも喋ってくるんですよ、で、その人が、まあ、ちょっと横向いたりしないんだ、ピッとは、うん、そうはないです。神様もね、なんか、うん、そんなんばっかりだよ、人に連絡来る人たち。だから、オタクが不思議なくらい、なんで何もあんまりないんだろうなって。え、バチバチの現象、うんうん、だからやっぱり何かこう守られてるね。その悪である学会からやっぱりその出入り禁止を食らうってことは、悪の反対は正義だから、一文そういう面では、ああ、うん、そう
ろに暮らってる人たちから比べれば、なんつうかな、悪から嫌われてるんだから、まあ、正義の仲間のまだ、うん、まだちょっと完全じゃないけどね、近い位置にいるっていうか、そういうことかもしれないね。あ、うん、でも今のうちに気をつけなさいよってことだよ。何もないうちに気をつけなさいよと。その先祖が浮かばれないっていう報いは必ずじわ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 出てきますからね。